爪切ろうって今思った。爪が長かった。遅れ毛これもうストレートになっちゃった。こっちとか特にこっちはちょっとまだ巻いてあるけど、何てなりもビョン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 。三角チョコパいいな、食べたい。あんも今適当につけてきた。そしたらなんかすごいピンクみたい、ピンクなリップになっちゃったよ。いいですか、ピンク。メイク道具開けるのめんどくさかったから普通に部屋にあるリップのなんか立てかけてるところからこうやって取ってなんとなくなってきた。そしたらすごいピンクだった。スタバの焼き芋なんだ、いいね。あれ飲みたいんだよね、なんかアールグレイみたいな。でもねなんか2店2、3店舗ぐらいしかないの。そうだけどね結局飲めてない。なんとなくさりげなく友達で近く、なんでこれ。今日の23時からイコラブアイ見るよって。22時からはまあ、あれもあるから、なんだっけなんだっけ再放送から、23時までには終わると思います。まあ1時間ぐらい今日は配信しようかなって感じですね。ドロン、待機してる。ニコラバイはねいつもいろんなことやってて、今回もカオスなことが起きそうで不安ですけど。不安ですけど楽しみに。何披露だっけ、何の写真、あ祝祭の写真が出てたね。祝祭の写真が出てました。1時間も可愛い山本さんを見れるんですかって。1時間ずっと見てくれてますか。カオス楽しみ、恐ろしいよこちらからしたら。カオスだと思うよ多分。祝祭と国歌披露ですね。国歌イコールラブ。20年コンサートのキラキラ衣装久しぶり。そうだね確かに久々に来た、久々に来た。今夜は大人っぽい服なんですね。マイカちゃんがね、え、この服かわいい、どこのって言ってね、さっき首元チェックしよった。私の首元をこうやってこうやってこうやってチェックしてました。こうやっての遅れ毛適当に出してる。こうやってね引っ張ったら勝手に出てくるこの子が。だからね、今日の甘い情報。これはねファンの方からいただいたワンピースです。すぐいただいた服着ちゃう。お話し会で甘い情報でお腹いっぱい。じゃあちょっと明日の朝ごはんも食べれないですか。食べれないですか、食べれますか。カープコメントね、7対8で勝った。最近野球の話あんまファンのこととしてない、私がツイートしてないからかな。私もちょっとあんま見れてなかったからね。たくあんそれな、ちょっと調子悪かったんですかね。振り返りできました、できたって書いてたかな。なんかさ普通にめっちゃ喋りよったよね。そうしかもさなんかあさ多分言いたいこと言いよったんやんか。でさ多分さ誤解を招いて終わってるからまた話させてね。最善にいてみたいな話してたでしょ。だからちょっと話させてね。
きっと大丈夫。もしダメだったら私に言って言いに来て、今日もしなんか途中で終わっちゃったよっていう方とか、止まっちゃったよっていう方いたら、皆さんあれしてください。ごめんなさいね。今日ね、なんかサーバー的にちょっと遅くなっちゃってたみたいで、エリくんなんかたまにね聞こえない日あるんだよねだ外がいいんだと思う、エリくんは外の時はいつも大丈夫なんだけど、なんか夜さ部屋入ったら多分ちょっとね遠くなる。ナータン推しの人も他の人が映ってるって退場させられてたみたいって。嘘でしょ、めっちゃ怖いじゃん。そのか大丈夫かな、なんか見えてるんちゃう怖い。久々にモメタさん待ってるよ。でもなんかノイミーちゃんタイムラグないんですか、なんかノイミーちゃんが言ってたなんかタイムラグないんすよ、ないんですよねって言ってた。今日はちょっとあれだったのかな、全体的に。でも今日はなんか全体的にあれだったらしい。いや別にこっちのあれが悪いってわけじゃないですけどね。まあ機械なのでね、機械のご機嫌もありますね。アプリじゃなくてリアルに会いたいよね。それはそう、それはそう話し会緊張しないコツですか。緊張しなくていいのに緊張しなくていいのに。そういっちゃん、あ、プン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 、今日は1時間経ってないのに。ほらどの、ほらどの回線もきっとあれなのよ、大変なのよすぐこうなっちゃう。その回線もさ、やっぱ急にインターネットの時代にさ特になっちゃったからさ、みんな大変なのよ。あインスタライブこんにちは、どうもです。はあ、はあああって言って直さない人だってさ、何回直してもさもうこうなるんだもんこうなるんだもん。どうすればいいんだ。諦めてこのまま配信してる人。ああ、なんかこうやればいいのか。なんかこうやればいいの。こう。わかんない。どうしたらいい。どうしたらいいんだよ。ファンの方が寝ればいいんだって。みんな寝てください。おやすみなさい。おやすみ。そのまま寝落ちしないでね。ちゃんとコメントしてね。イコラブ愛見て見て、コメントしづらいんよって、間違いないユニークでいいね、可愛いデルファニーさん、
ユニークでしょ。面とは見えてる。私は普通だよ。おやすみ言うて、おやすみ、寝ないで抵抗しない人、抵抗しない人。画質良い？マジ？堂々としてる。ほんとせっかくお話し会の後にみんなとまたお話ししようと思ってるのに、まあお話しすればいいんだけど。じゃあもう一回抵抗してみようか。よー、どうですか？どうすか？どうすか？戻った？でもこれがいつなるかわからないんですよ、また。いつインスタになるか。いつインラになるかわかりませんけど。まあ一旦このままでいきたいと思います。確かに夕方は問題なかったね。確かに突然、そう、勝手に急に縦になるんだよね。ピエンピエンピエン、このまま頑張ってほしい。縦の時が必要かと。そう、何、じゃあ縦の方がいいのかしらインスタライブでも最近結構やってたんだけどな、私にしては。今日もインスタ更新したよ。今日はね、イコノイフェスの新しいね、新衣装を載せた。イコノイフェス、イコノイフェスのイコラブはね、紫でね、のえみちゃんがね、グリーンっぽい色のね、ワンピースなんやけどね、めっちゃお気に入りやん。あれ大好きだな。もうアンがね、好きなね、あのあれだった、タイプの形ガリガリ君か。あ、今自分でさ、いい子のいいフェスとか言っててさ、何のメロディーだっけって思いながら歌ってたしたらガリガリ君のテーマ曲だった確かにカメオっぽい。確かに紫だもんね。可愛いんだよ、お気に入りなんだよ。あれめちゃお気に入り、お気に召しているんですああいう衣装好き。え、形も好きだし、系統も好きだし、色も好きだし、なんか全体的に好き。ガリガリ君はね、好きだよカメオっぽい。そう、カチューシャでしたね。カチューシャが何個かあってめっちゃ迷ってて、でも衣装者に、あんちゃんはこのイメージで作ったよって言われたから、じゃあこれにするって即決したそう、結構太めのカチューシャになってるから。そう、カチューシャも3種類ぐらいあって。そうなの。最初フィッティングの時はなんかリボンがまだなかったのね。なんかリボンっぽいことをネクタイっぽいことってなんかいるんだけど、一人ずつしっかり見たら、そう、ここのねリボンが違うんだけど、そのなんかリボンもしのぶさんが一人ずつ、この子はこれかなって言って当てて、なんかリボンもいろんな種類があったんだけど、それで決めてください。カチューシャね、耳痛くなるやつと痛くなんないやつがある。あれはちょっと痛くなるやつだから、なんかそういう、なんだろうな、まあ、銀とかな、針金っぽい感じ、針金じゃないけど、そはちょっとね、やっぱ頭疲れちゃうから、カチューシャはいつもギリギリにつけてる。だからリボンに、中は レースみたいなのがちょっとリボンのとこについてるんですけど、そう、お気に入りです。でなんかスカートも一個一個丁寧なね、手作業のなんかキラキラがついてるんですよ。そう、
なんかねめっちゃラインストーンみたいなのがついてて、スカートにキラキラが、それも可愛いの。多分まターンとかしたら可愛いし、夜とかも光ったりして可愛いんですよ。だからお気に入りだし、そうここの襟もメンバーごとに違うんですよ。結構襟結構違って、何イコラブ内で全く一緒の襟の子は多分いないのかな、分かんないけど、襟がそれぞれ違って、のいみちゃんと誰かと一緒なのかちょっと分かんないだけど、全く同じ形、全部が同じ形、袖もなんかここのなんかボタンが1列の子と2列の子とか、ベルトがある子とかいろいろあったり、そここも違ってリボンもあれでって、だから全部なんか違うんですよ。誰とも一緒では全くなくて、まあ、結構あるあるなんですけど、こういうのがいっぱいね、なんかね違いがあるから、それぞれのなんか衣装見てみてほしい。首のサイズは関係ない。キャラなんかイメージ、結構フリフリが多めなことが、逆にあんまフリフリではないこととか、お嬢様系の子、可愛い系の子、ちょっとスタイリッシュな子とか、なんかいろいろ。ピアスとかは自分で決めないですね。髪飾りは結構自分で決めるんですけど、ピアスとかイヤリングはなんか入ってた入っててつけるだけそれぞれにも決まって振り分けられてて、可愛いの、可愛かった。珍しい、なんか案外ああいうちょっと大きめのハートのピアスって可愛くてお気に入りです。全部スカートの長さ、スカートの長さはみんな違いますよでももう最近、その最初ね、そのイコラブだけの衣装が全部ハンガーにかかって、なんかポールみたいなやつに、ハンガーラックみたいなのにかかってて、全員分の衣装が横並びでねこう並んでるんですよ、11個。そしたらなんかもうすぐに自分の衣装が分かるんですよ。なんかもう丈が明らかに短いのが渚とあんのが2個あるから、絶対うちらあれだよねみたいな、渚と絶対あの2つうちらだよって言って見事に当てるんですよ。だから最近スカートの丈だけで自分の衣装が置いてある場所がなんとなく分かることが最近判明したから一発で当てられる自分の衣装そう、だいたい2つほど短いんですよ。だから最近すぐだけね取れる自分の衣装わかるから、スカートの丈が明らかに2つ短いんだ。でも本当に可愛くてお気に入り、あの衣装。でもいつ着るかな、これから何の時に着るかなでも意外になんかシングルの衣装ってどんどんこう着なくなるんですよね。あんまりもうシングルイメージで作ってあるから、なんかこのシングルっていう、なんだろうな、まあセカンドはもうこれとか、これはもうサードの衣装だよね、フォースの衣装だよね、ファーストの衣装だよねみたいなのが結構なんかある、イメージがついちゃってるから、逆に今なんでそれを着るのってなるじゃないですか。だからねあんまりねそういうシングルの衣装って着ないんですよ。でも2周年3周年だったりツアーの衣装だったり、なんかそういう衣装は、でも武道館あんま着ないね、武道館は着てないけど、そういう衣装って結構なんだかんだ言ってそうなんかたまにね出てくるんですよ。だからなんかまたいつかきっと着れる機会はあるだろうから早く着たい。だけどティフとかの時もさ、いつもさなんかおおそれ着るんだみたいな衣装着てたりするじゃん。だからサバイバル衣装好き午後の緑茶さんは10周年ライブ10周年ライブあと6年後、あと6年後着れるかな、入るかな。そうだけチェックのね、ティフで着たチェックのやつもあれはツアーの衣装かなんかだし、そう黒と緑のやつとかものチェックもツアー衣装、866ツアー衣装だったし、
けど、あんまりそういうシングルの衣装、この楽曲の衣装っていうのはその時しかあんまり着ないんだけど、その楽曲というかこのツアーを通しての衣装とかこのコンサートを通しての衣装っていう結構やつは着ることが多いかもしれない。アンもチェック衣装好き。です。あ、水玉衣装ね。水玉衣装はいつかのティフで着たな。2019年ぐらいかな。そうなの、可愛い衣装ばっかり。なんかマジでさ、もうなんか一緒に、もうアンナが死んだら一緒に全部衣装、もうどの衣装とも一緒に眠りたい。っていうぐらいなんかどの衣装も大事だし、どの衣装にも思い出があるから。赤白衣装もアンも好き、自分のやつ好き、みんな可愛い。何の話って。土砂降りウィークエンドシトロの時に着てた衣装。土砂降りウィークエンドシトロ何着てた？あ、緑と黒のチェック。もう衣装にね埋もれたい私は。もう本当にね大好き大好き。なんか本当になんかアイドルとしてこうやってて、なんかアイドルできるって幸せって思う。本当にその衣装を着るとすごくなんかスイッチが入るし、やっぱ衣装って偉大だなって思うんだよね。意見ね、いろんな衣装ね大事、全部大事。燃やさないでぜひ博物館に収めて。間違いない、間違いない。萌子とアンナイエイ。いやマジアイドル衣装はもう本当にオサレさんしか勝たんってやっぱ思っちゃうよね。オサレさんにしかやっていただいたことがないから。そう、そうアイドルに憧れる理由のマジで一つだと思うよ。だって私もイコラブに入る前 AKB さんのやっぱ衣装は本当にもうずっと憧れてて、 AKB さんのいつかしのぶさんの衣装を着たいってすごく思ってて、そうでなんかこんな衣装着てみたいとかって画像とか保存してたもん昔、コラブに入る前。したらそういう感じのいろんな衣装を着させてもらえてめっちゃ幸せやもん、ほんまに。めっちゃね保存してたの、こういう衣装着たいなとか。なんか歌番組とかでさ結構さなんか衣装がさ AKB さんってさ、この衣装初めて見たっていう衣装とか多かったからさ、なんかそれごとにさめっちゃ感動してたもん。この衣装このために作ってすごいみたいな。めっちゃ感動してて、そうだからほんとにね嬉しかった。ずっと最初からおされさんに作っていただけて。でもさその歌番組用にさこう作っててすごいなって思ってたのがさ、 M ステの時にさ歌番組用の衣装でさ私たちも作っていただけてさ幸せだなって思った。一個一個に名前が書いてあって靴とかも、でもあれだよ、あの黒と緑のチェックの衣装のやつ、そのイコノユフェスでびしょ濡れになってた。あの衣装の靴新しかった、初めて履いた靴だった。そういつもあの時は黒いブーツっぽい、なんかブーツというか膝よりは下だけどのブーツみたいな履いてたんですけど、そのブーツはなかった、なんかお乳ブーツになってた。でもねお気に入り、それちょっとヒールもあるし、
そうよ、お乳なのに一瞬でびしょびしょ、お乳なのに一瞬で雨に濡れちゃった。しかもさ、なんか衣装がさ、その上がさグレーじゃないですか、黒と緑、スカートが黒と緑で上が結構グレーってさ、濡れたらめちゃくちゃ目立つ色じゃないですか。だからさ、まあでも逆にグレーがもう全部濡れすぎてもう全部色が変わってたけど、なんか最初ら辺とか多分なんか一番目立つ色だったのよね、グレーが水濡れたりしたらさ絶対一番目立つ色だったからそれでもう濡れてるからおもろかったちょくちょくまだ濡れてないとこもあったけど、まあ基本的にもう全部濡れて濃いめのグレーになってたそう、開始3秒ぐらいでやばかったねいやなんかもう思ったよりやばくて、出てみたらそう、ああって感じでした。ああもうこれはもうなんか諦めだなみたいな前髪とかレベルじゃないじゃんっていうシトロあたりが雨のピーク。そうだね、ちょうど結構ピークの時に私たちイコの F どっちもさ出てたよね。どっちもちょうどなんかセンターステージとか B ステにいると絶対に濡れちゃうのね。本ステにいたら雨降ってこないのよ、私たちのところにはね。でもあのセンステと、もうセンステ登場だったから真ん中のステージ、うん、だからねもうそう諦めたよね、もう最初からびしゃびしゃやんっていう。でももうのいみちゃんもやばかったから、ね、で途中よ何曲2曲かシトロンとウォンチュー終えてっていうか、ウォンチューの途中であの本捨てに戻ったので、そっからはまあダンストラックしたり PIC やったりで、まあ、本捨てにいたのでそんなに濡れなかったんですけど、あその間にちょっと乾いたよねPIC たちの間にダンストラックとね、ノイミーちゃんの多分途中ぐらいから、ノイミーちゃんも先生にいるぐらいでしょ、しかもから多分雨強くなっちゃって、そうそう、私たちだからさシトロンセンターステージに出た時さ、もうメンバー同士で目合わせて笑っちゃったもんね。なんか思ってたより雨強くてもう笑っちゃった、うちら笑いながら始まったもんシトロンははみたいなびちゃびちゃってでさ、やっとってさやった時にさ、なんかさあの椅子に座る演出じゃないですか、もう椅子びしゃびしゃやないですか、もうどう見ても。でもさ翔子、普通翔子とかより普通にもう座ってんのにさ、サナがさちょっとさお尻浮かしてさ座頑張ってさ、なんか何耐えてんのよ座らずに。それ見たらサナ声叩いて笑っちゃった、こうやってやっちゃった、面白くてそう、もう私たち笑っちゃってた、マジでさ。もうそんな抵抗したって濡れるんよ正直。なのにさ微妙に空気椅子してんのがさサナ、それが面白くてさ。であんも結局その後さ椅子座る担当あるからさ、もう座ったよね、普通に座ったでもそれが面白かった。サナが謎の無駄な抵抗してるからさ、いやもうどう見てもめっちゃ濡れるよみたいなっていうところでさなんかやってたからさ、それが面白かったでももうさこう見た瞬間にさ、まだ一瞬なのにさ、もうみんなびちゃびちゃすぎて、もうメンバー同士目あったらもう笑っちゃってたもんね。マジシトロンとかの楽曲でよかったよね。逆にさなんかあそこで手遅れやってたらかっこよかったんだろうよ逆にね。でもまあちょっと笑いながらできる曲でよかった、なんかちょっと楽しい系の楽曲で。逆にそういうなんだもう笑えないような曲で多分かっこよくなってたんだと思うよ、めっち
エモってなってたんだと思うよ。けど笑える曲だったから笑えてた。つぎあいなに花が一番辛いね。確かにつぎあいなに花が一番辛いかもしれない。次に会えた時バシャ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 、ただの修行やん。踊りもせんさ、一番さこうやって、次もうさ逆にさ雨でさかっこよく踊るかさ楽しくわちゃわちゃやる、どっちかなに振り切ってたら、まだしもさ本当だったらバシャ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 なんかちょっと切ないそれは一番、ね、踊りもできん、お互い笑えないし、笑う楽曲でもない、なんか悲しくなるなって、みんなに会いたいなっていう素敵な楽曲なのにさバシャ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 ちょっとね でもイコラブも結構 MV とかも、まあ、雨結構多いんですよイコラブいつも。でもなんかなんだかんだ言って晴れたり、なんだかんだまあ無事に終わってたんでしょ今までもね。雨予報でやばいって言われててもあれ晴れてるみたいな感じとか、まあ、どうにかこう撮り終わってから降ってくれたねとか、まあでもこれは室内にできるから大丈夫だねみたいな、まあなんだかんだ言って晴れグループだねみたいな感じでなってたんですよイコラブも。今までライブとかもそうだし、そんなになんか雨っていうイメージは多分なかったと思うんですけど、あの今回でどうしちゃったってなってイコラブそこまでなんかあんまりなんか意外に言うて大丈夫だったんですけど、ちょっとね今回ねちょっとね、なんか初めてここまで雨の洗礼を受けました。ぬいみーちゃんもでも晴れっぽいけどな。しかも大雨、それな。普通スタッフさんに大雨になることは多分ないって言われてたんだよ。まあ、あの小雨が降るのはちょっとワンチャンありえるみたいな。小雨、まあ、降ったとしても小雨ぐらいだけど、でも降る確率は結構高いみたいな言われてて、覚悟はしてたね。でもね、あんなにね大雨とは聞いてなかったあそこまで降るとは聞いてなかったです。ニコノイフェスカッパなしで耐えたから傘なしで生きれます。そういうもんじゃないんだよあの傘さしてもろて今この世の中を歩くときは傘さしてもろてでもさ今日さうちの話し会とかでニコノイフェス楽しかったよって言ってくれて、雨大丈夫だったんって言ったら、うんみたいな、もう濡れたけどねみたいな感じだったのね。でさなんかカッパちゃんと来たって言ったら、ううん、だってメンバーもみんな濡れてるのにカッパ来たらかわいそうじゃんみたいな言ってて、いやどんなと思って、いやいやカッパ来てくださいみたいなどうせ濡れるしと思って全然着なかったよみたいな、へっちゃらーみたいな、いや強すぎかよみたいな、優しさ発動しすぎでしょって思ってメンバーが濡れてるから共に濡れたかったって、いやいや風邪ひくよっていう、私たちはさ着替えたりさできるしさ、ドライヤーできたりするけどさ、皆さんはさそのまま帰らなきゃいけない方もさ多かったわけじゃん、きっと濡れたまま帰ったわけでしょ。なのにさメンバーと一緒に浴びるからってさ、いやもう優しさ超えて、もう優しすぎてさ、なんかもうすごいなって思って、もう私だったらあの全然来ちゃうよもし自分だったらあんだったら普通にポンチョ着ちゃうわ。でもなんか雨を楽しんでくれてるっていうのはすごく嬉しかったし、なんか安心したしねすごい優しいなって思ったけど、心配あらららら、もうなんてこったパンナコッタ
なったなったよね。だからポンチョ着てなかったらもうびしゃびしゃレベルやばいでしょっていうね。こんにちは、インスタライブです。止まった止まった不調不調でございます、不調でございます。ただいまただいま。何の話してたっけ。あ、びちゃびちゃの話してたんだ。タランタランタランパッパラン。傘ってかさばるよね。わかるわかる、私も傘嫌いよ。でもなんか傘もなんか雨降ってないのに持ち歩くのが嫌い。なんかなんで負けた気がするよね、天気に。なんか自分が雨降ってないのに傘持ってたら、日傘とかなんかそういう何折りたたみ系だったらいいんだけど、でもなんかその大きい傘、普通に手持ちですよみたいな傘をなんか持ち歩くのことがすごく嫌いで、あんまなので、なんかできるだけ持ち歩かないようにしてる。めんどくさいから、なんか荷物になるじゃん。一見私はなんか天気と戦ってます。おーダーリン、このまま絶好調で溶けるようなキスしよう。俺いたのに雨降ったの謎、誰なんあなた世界の晴れ男ですかおもろ、折りたたみで済んだら勝ち。うん、勝ち。明日はね、なんか普通に私服、秋っぽいコーデ、秋っぽいコーデ。イコラボおすすめ曲がいっぱいありすぎてね。どういう系統が好きですかコーヒーゼリー食べれる人って、コーヒーゼリー好きやで、あんま食べんけど。M ステから1ヶ月ですけど、そう、眉毛、あ、ちょっと見てみます。え、どうですか、つながってますか。眉毛、眉毛つながってないかもしれない私あれ一生懸命考えた。えM ステさんのさ、ツイッター動画でしょ、 YouTube 動画か、そういうやつの動画でしょ。なんだっけ、テーマ、テーマなんだっけ、困っていることだっけ。そう、なんかだったね。そう、なんかいつもはわざわざなんかマネージャーさんに確認とかしないのに、まあ、今回は M ステの時はなんか全員何時までになんかマネージャーさんたちがいるグループ LINE でなんか言ってくださいみたいなで、 OK 出しますみたいな感じだった。でもうどうしようみたいな、もうみんなめちゃくちゃ楽屋でずっと考えてて、そうで、あ、もう考えすぎてマネージャーさんのところ行って、もう燃え尽きません、どうしましょうってずっと悩んでて、これかこれかこれかって悩んでてみたいな話をして、マネージャーさんも一緒に考えてくださって決めました。広島にもまたツアー来ますようにって。行きたい、行きたいよ。眉毛 OK、 OK というか、なんならマネージャーさんがめっちゃ考えてくださったなんか、なんか眉毛がとか言ってたらずっと相談してた。いつも一緒に考えてくださる。髪色明るくないって、うん、多分洋服が暗い系を着てるとね、髪が明るく見えるんだよね、反射というか。クリスマスライブ12月20何日にあるんかな。今んとこね、あんまライブ予定ないもんね。スペシャルライブなんだっけ、
スペイベだ。スペイベ以外ないよ。珍しいね、こんなに私たちにライブの予定がないの。まあずっとライブしてたからね。まあ一旦お休み一旦休憩みんなも休憩。ライブ見たくなってきた。やばいよそれ、今終わったばっかやで今日ね前髪何もねアイロン通してない、ドライヤーしただけ朝。確かに関西でライブお願いします。それは確かにそうですね。イコラブちゃんも大阪行けてないので、今年ずっとライブしてっから私たちだってね、ずっとコンサートしてるもん。でもずっと演出さんに会ってる気がしてたもん。終わった4周年終わったねって演出、じゃあまた明日からはじゃあイコノイフェスでみたいな、もうそんな繰り返し、ずっとこんな繰り返ししてたから、なんか半年間。そう結構全部デカめなで結構全部デカめなライブしてきたんだよ今年本当に。ホワイトボード公開してない、全然、しかもまだ消してないホワイトボード。そうだからデカめやろ。だ武道館もやってさ、それぞれのメンバーの地方も回ってさ、横ありやってさ、ねえ4周年幕張やって、イコノイフェスやって、もうずっとライブしてるからな。武道館ね今年やで、1月16、17だったっけ、ん ?17、18? あれどっちだっけ、16、17か。そうだから一旦ね、一旦お休みなね。そう考えたらこの怒涛な時から比べたら、去年の8月以来毎月ライブあったし、やばやば。え2月は2月なんかあった？ 2 月何のライブがあったんだっけ、コンサートあったっけ。 4月は4月、あれツアーって5月からじゃなかった、4月あったんだっけ。あー銀河ね、なるほどね、なるほど。ゆっくり休んでね、ありがとう。でも全然元気よ私は。ちょっとね今メンバーが少しずつなんか体調心配になっちゃってるかもしれないけど、まあでも、まあ、一気に全員ダウンしちゃってるわけではなく、まあちょっとずつ、まあ少し体調悪いですっていう感じなので、まあちょっと様子見つつですねとか言って、まあ私もねいつ体調悪いですってなるか分かんないですから分かんないですけど、まあまあでも嬉しいよ、リーダーの歌声スコって言ってくれてね、瞳もちょっと体調途中で崩しちゃって、今日はまあ明日もねお話し会だから、どこもちょっとどう復活できるか分かんないんです、わかんないですし、まあ明日違うメンバーがダウンしちゃう可能性もあるからちょっとわかんないけど、まあでも人間誰でもね体調は崩すと思うので待っててください。そう私すぐ体調ね、毎日ショールームしてるからすぐにバレちゃうからねあんま隠せないよね。隠せるときは隠せるけどさ、隠すときは隠すけど、でもね顔色でバレるしテンション感でバレるよね、バレちゃうんだよね。どうしてもね毎日やってるとね最近隠すのうまい？そう？体調悪そうって思った？最近体調悪かった時あったかな、あんま覚えてない。
眠そうなのはすぐわかる。のいみちゃんちゃんの凄さいろいろ語ってた。嬉しい、のいみちゃんがそう言ってくれて。初見ですって、はじめまして、ありがとうございます。まあワクチンの時はね、そうワクチンの時はまあしょうがないかなって。特に2回目打った時はね、もう死んじゃいますね。最近一番死んだのはその時かな。あ、そうね、リハ期間はちょっと疲れてたねこのFス、そうだね、多分このFス終わってほっとして、なんか力が抜けたですごいなんか自分が明るく違う、なんか暗かったとかそういうことじゃなくて全然明るかったんですけど、まあ、やっぱほっとした部分がすごく大きくて、どうしてもなんかあー終わったーっていう、無事みんな怪我もなく、なんか全体的にやっぱ一区切りついた気持ちがすごくあったので、多分ちょっとそれをが終わってパーってなって、ちょっといつもより、うん、なんかイコノイフェス期間はなんかやっぱりリハとかでこういろいろ考えることがパーってなっちゃって、あもういっぱいいっぱいになっちゃって、ショールームとかでもずっと元気にあーわーって言ってらんなかったけど、まあちょっとねこうやりきったっていう気持ちが大きくて、今は一旦なんか自分の気持ち的にも落ち着いてます。体力もだし気持ち的にも心身ともに落ち着いてるか。東京公演シトロン MV 福島公演の時は大変だったねって懐かしいね、懐かしい。15分配信多かったもんな、その頃。なんか体力というかなんか気持ちが疲れちゃってたんだよね、正直そうだから多分もうこんな感じだったそう、けどまあそうね、まあなんか覚えることとか、まあ立ち位置もそうだし、まあ、やっぱ全体的にもなんか明日のレッスンではここを復習しなきゃなとか、なんかここをまだできてないですって言わなきゃなとか、なんかそういう風に考えることが多くて、やっぱイコノイフェスの時はだからなんかいっぱいいっぱいでした。イコノイフェスの時はいっぱいいっぱいだったかな。ちょっとなんか久しぶりにコンサートでいっぱいいっぱいになっちゃったかでも今になったら笑えるから大丈夫なんだけど、笑えるからこうやって言えるんだよ。そう、泣いちゃったりしてたって、一回泣いてた、一回泣いたな、一回なんかレッスンの途中で本当にもうめっちゃハーってなっちゃって、一瞬もうふんってなったそしたらもうイコラブがもうみんなすごいなんかあんなってなってごめんなさい一回ねなった、うん、そうやっぱ演出の先生もこう演出さんもさ、こう全部がさ分かるわけじゃないから、どうしても私が進めていかないといけないこととかが多くて、なんかそれがなんかいっぱいいっぱいになっちゃって、もう無理もう無理とか言ってもう無理ってなって、一瞬ね5分ぐらい5分というかなんか一瞬そうなって、そうなっちゃったな一回。でもすごいメンバーがすごくみんな味方でいてくれてそうで、のいみーちゃんもすごいねなんかいろいろ言ってくれたりして、
番頼もしかったメンバー、どうだろう、いっぱいみんなそれぞれ頼もしいし、なんかみんな自分のことは結構ちゃんと自分でできるタイプだから、なんかメンバーに対してなんか全然覚えてくれないからもう無理とかそういう風になることって正直なくって、あんまそれはないんですけど、メンバー一人一人がちゃんと自分のパートに責任を持ってやってるから、なんかそういうことはねメンバーに対して思うこととか全くなくって、みんなすごく真面目だし、みんなよくこんなに覚えられるなって思うくらい本当にね、もう本当に正直自分も含めね、もう23人みんなもう天才やんって自分で思ってたんやいやみんなよく頑張ったってステージ上でもさ言っちゃったじゃん、もうみんなよく頑張ったって。あんまさ自分たちのことをさなんか褒めるとかさ何してんだって思われるかもしれないけどさ、あの時は本当にそう思ったのね。で周りのスタッフさんもみんなそうやって思ってくださってて、なんか後でみんなで褒めてあげようって言ってくださったからすごく嬉しかったし、だからメンバーに対してどうとかは全然なかったんですけど、でもみんな頼もしかったですよ本当に。まあでも瞳とかもこうもうなんだろう、私が、まあ、結構私がこう なんかシュンってなったり、私が多分ちょっとなんか疲れちゃったりすると、まあ結構イコラブだと、まあ瞳とか、まあ、マイカとか結構率先していろいろやってくれるので、やっぱそこはねもう頼って。まあ、2人はしっかりして、まあ、決断力とかもありますし、うん、なんかやっぱさすがだなって思いました。それぞれの役割って感じで、そうでもなんかこうイコラブとノイミーちゃんのでも違いというか、なんだろう、レッスンの進め方とかそれぞれのなんかなんだろう、イコノエのねグループの色の違いとか結構ね分かったというか、一緒にやっててなんかやっぱねちょっと系統というかいろいろ違うなって、どっちがいいとか悪いとかは全くないんだけど、やっぱりグループによって全然違うなっていうのは感じました。結構もうイコラブはなんかあんまりなんかもう全員が全員バーって発言するタイプじゃなくて、そうなんかイコラブはいつもなんかもうこうしようみたいな結構もうなんかみんなでああだわーだ言ってたらもう時間が過ぎちゃうから、私たちはなんか結構なんかでもこうでいい、うんオッケーみたいな、どっち右、うんオッケーみたいなマジ振り変わるじゃんとか言いながらブツブツ言いながらねえ変わる、覚え直さないととか言いながらこうなんかもうじゃあこれはこうねみたいな、結構私とかが、はい全員右とかはいはいこうみたいな言うんですよ。もうみんなはーいって感じでやっていくことが多いんですよ。でもメンバーもその例えばどっちにするってなったら、まあアンナ決めてみたいな、結構もうそんな感じなんですよそう、アンナ決めてみたいな、アンナどっちみたいな、アンがでアンが大体右とか言うんですよ。オッケー全員右ねみたいな感じで進めていくタイプで、みんななんかなんだろうそうそんな感じなんでしょう。あじゃあ右でとか言ったらもうはいってもうお互いの信頼なのか何なのか分かんないですけど、なんかそんな感じなんですよねもうイコラブもそんな一個一個で、でもここはこうだからこうだからってやっていくともう終わんないから、そう結構バシバシ決めていくタイプなんですよ私たちって。そうだからもうなんか困ったら、アンナどっちにするみたいな、じゃあこっちでってもうアンが言ったらオッケーみたいな、結構みんなやってくれる感じなんですよ。そうでサバサバしてるなってすごく思って、そうでもノイミーちゃんは結構話し合ってたり、
でもここはこうだよねって結構いろんなメンバーが言ってるなっていう風に思って、だからなんかちゃんと話してる感じがあって、一個一個丁寧に、だから丁寧派だなって思って丁寧主義ちょっとイコラブよりなんか丁寧だなって思ったそう、なんか違ったイコノイのなんか色が出てた、レッスンのやり方とかにも。のいみちゃんの方が丁寧あ、でもなんか萌子がその時いなかったね、結構萌子がいなくて、その時そう、なんか萌子がいない時誰が仕切るのかなって思って見てて、そうそう、だから別に萌子がなんか萌子とあの違いっていうよりかは、なんかみんなちゃんすごいなんか結構いろんな子が発言してて、あ、イコラブとは違うんだなって思いました。だからどっちも大事、でもどっちも大事だと思う本当に、どっちも大事。そう、でもまあのいみちゃんにいろいろ聞くときは萌子がいなかったから、その時は萌子がいたら萌子に全部聞いてたけど、ひーちゃんに聞いてた、そうそう、ひーちゃんとか、あとまあしおりんがペアだったから、しおりんがよく隣にいたからしおりんに聞いてた、しおりんがめちゃくちゃしっかりしてるってのもあるし、そう、萌子がいたら全然萌子にやっぱ聞いてたけど、そう、しおりんが隣にもうペアだったから結構、演出さんもそうですね、まあよく聞かれてましたねそう、ね、しおりん若いのに私に頼られてかわいそうにねえ、しおりん若いのに、まあでも普通に結構いろんなメンバーに聞いてたかな。キラリンのみんななんかキラリンの話するね。キラリンそんな私のこと言ってくれてたの？でもキラリンでもね LINE してる。嬉しい。3グループ合同のやつもっと覚えること増えそう。ああもうね、本当に今回のイコノイフェスがなんかマジ史上最強にもうなんか頭がああこんな感じだったんですよ。だからちょっと3チームってね、ちょっと今はまだ想像がなんかできないし、ちょっとまだ想像できません、本当に。そう、でもなんかマジでレッスンやってる時はなんかもう本当にもうマジでなんかすぐなんかもう一旦ブラジルに言えようかなって言うんですよ。萌子とよく言ってる言葉がブラジルに言えるみたいなノリで言っちゃうんですよ私。なんかちょっともういっぱいいっぱいになってブラジルに逃げるって言うんですよ。意味わからんやろマジで急にブラジル逃げるって私たち喋るんですよ。やばい、そろそろブラジル行きみたいな言うんですよそう、そういう時もあってやっぱりそうでそろそろブラジル行こうかなとか言ってたんですけど私も、うん、でもなんかその時はその時で本当にマジでブラジル行こうかなって思っちゃってた時もあったけど、でもこうやって今終わってみてこう達成感もあるし、こうみんなで頑張れてよかったって思ったし、こういう風にこうキラリンとかのいみちゃんもみんなそうやってあの話をしてくれるのもすごく嬉しいし、ファンの皆さんがすごい良かったって言ってくれるのも、指原さんとか他のスタッフさんとかたくさんそういう風にこう良かったお疲れ様っていっぱい言っていただけることで、なんかああ頑張って良かったとか、まあ頑張ることは当たり前かもしれないけど、あやって良かった、ブラジル逃げなくて良かったってよい、なんかやっぱ終わってからこうやって思えるから幸せだなって思います。その時はブラジル行こうか、やっぱブラジル行きを考えちゃうけど終わって日本しか勝たんと思ったそう、やっぱ逃げなくてよかったっていう風に思いましたね。なんか
単純だなって思われるかもしれないよ。そうやって終わった後褒められれば結果オーライみたいな感じで思うんだみたいな感じで、なんかまあ単純だな妹さんなって思われるかもしれないんだけど、でも本当にその時はそういう気持ちだったのね。なんかもう逃げないよ、そりゃ逃げれないよ別にね、ブラジルじゃなくてもどこにでも逃げられないよ。だけどさ、ちょっと逃げたいって思っちゃう時もやっぱあったわけよだけどこうやって終わってみると、そう、もっと人数増えたらどうしよう、ブラジルよりどこが遠いんだろう、地球の裏側より遠いとこってどこなんだろう、分かんないけど、そう、来年何なんて読むんだっけ、このイコールに点々に U、 勝手にグループ名つけないでもらっていいかな火星火星に行こうか、私宇宙に行かないといけない、ほんだからブラジルじゃなくても宇宙に行かないといけないニアリーイコールか、そうだね、言われてるよね。いや分かんないからね、そんな ニアルだって、ニアリーイコールとは限んないよみんな別に分かんないよ。え、匂わせてんの？あんちゃんがプロデューサーになる未来見えませんよね、全く。あ、動画に入ってたんだっけ？あ、そうなんだ。やばくない？私全然覚えてない。え、動画に入ってんの？あ、そうなんだ。あ、そりゃ確かに匂わせって確かファンの方思ってもしょうがないか。あ、そうなんだ。やば、私そういうこと全然知らなかった。だからみんなそうやって言ってんだ、ニアリーイコールって。でも言うとは決まってないでしょ。そうなんだ、最後にそれ出てたの。あ、そりゃあみんなそうやって言うわな、それで違ったら面白いなウケる、そうだったんだ。へえ、全然私しっかり見てないじゃんなるほどね、そっか、全然かすりもしない可能性ある。実はアンダさん知ってるんじゃないの。はいはい、みんなよくそれ言うやつね、私にどうせ知ってるんでしょ、どうせどうせってみんな言うんだから、もういいよもういいよ、何も知らないから、何も知らないって言っても嘘でーって言うでしょみんな、いいよ。私だって本当になんか、ま、マジの嘘ついたこと本当にないよ、そんな。言い切ってない時もあったけど、何人入るんだろう何人入るんだろうね、国際グループかもしれない、それ私たちも言ってた、え、何何みたいな、なんか英語とか韓国語とかあったからさ、え、どこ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 グループって言っとった新グループができることはそう知ってたよ、あれは知ってたけど、知ってたけど、もうマジで新グループができることしか知らない、本当にマジで。3地域だったね、福岡が、はい、うん、福岡、大阪と東京と福岡だっけ。まあ確かにね、九州、まあそうだよね、3県ってなったらそうなるよね、東京福岡大阪、広島の子は大阪かな、行くとしたら。でも私たちの時、イコラブの時はまだ東京しかなかったからね。最近ライブごとに大きい発表多すぎてハゲる、ハゲんといて生やしとき生やしとき言うて。でもさ、確かに九州もさ、もうさ逸材多いもんね。だってイコラブだとリサだし、ノイミーちゃんもね、サイヤヤンとかナナカとね、逸材が多いですから。
確かに九州も入れとかんとな。このエフェスでハマりすぎてるって嬉しいですね。広島もダンス面があって確かにしおりんも、でもしおりんすごくない？だってさ、しおりん本当にすごくないね。だってさ、ダンス習ってなかったんだよ。ダンス習ってなくてあんなにさ一番のダンス曲でセンターしてさ、もうさダンス面になっちゃってさ、天才だよ本当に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 。逸材だよマジで天才だよね。しおり。PIC の時に言ってた、言ってたけど、PIC よりも全然前から言ってた。あ、じゃあ、あのファンの方でいそうなファンの方。私はもうね、もう一番最初から見抜いてたから、しおりんがダンス面になることは絶対言ってる、言ってるでしょ。こうやってしおりんのファンの人多分言ってるよ。いやもう、いや俺は、私はしおりがまあダンス面になるって分かってたから、見抜いてたからいるやろ、絶対言ったなっていう人いるやろ、しおりんのファンの方で言ってそうやんみんなでも私も見抜いてたから、私も言ってたから、もうぬいみーちゃん あの初めてこうレッスンでイコラブの振りを教える時からしおりんはうまいって見抜いてたから、あんはだから、あんもそのファンの方にマウント取っとくわね自分が育てました感を出してくる人。最初挨拶で泣いてたことは思えない。確かに確かに分かんないよ。次じゃあさ、次さ、なんかイコラブがノイミーちゃんを紹介したように、ノイミーちゃんが次はさ、次のグループの子たち紹介するかもしれないじゃん。でさ、ノイミーちゃんが紹介してる時にさ、広島出身の子がいてさ、そう新しいグループ泣いちゃったらさ、しおりんがさ駆けつけて一緒に好きじゃけんって言おうとか言うかもしれないよ。で好きじゃけんって言って泣き止んで喋り始めるっていう伝説作っていくかもしれん、うちらで繰り返されていくかもしれない引き継いでもらおう。エモさ爆発でしょ、泣いちゃうわそんなことあったら。ちょっと広島で泣きそうな子取ってもらわんといけん広島の子で、広島で泣きそうな子、泣いちゃいそうな可愛い子にして撮ってもらわんと継承していかんと、うん、ピンポイントで、12歳の広島ちょっと撮ってもらって、しかもなんかもうちょっとまだなんかステージに慣れてないような子にしてもらって、もう純粋な可愛い子にしてもらって広島枠はないですけど
がかゆ応募できるギリ最年少希望ってね。でもあのちっちゃい子好きだからさなんかちっちゃい子来たら可愛いって思っちゃう。赤ちゃんってなっちゃう。やっぱ私赤ちゃんみたいな子はやっぱ赤ちゃんってしたくなるんですよね。好きなんですよね結構小さい子、なんか子供みたいな子やっぱ可愛いじゃん。だから赤ちゃん欲しい。赤ちゃん希望赤ん坊希望です。赤ん坊もいてほしい。でもちゃんと私たちにとっての赤ん坊はねいっぱいいるのよ。いっぱいいるんだけどまた新たな赤ん坊がやっぱピンクエンジェルとかはねいつまでたっても赤ん坊だけど、でもやっぱもうさちょっと大きくなってるからあの子たちも。イコラブの赤ちゃん枠は赤ちゃんなんだけどちょっとやっぱ小さい子好きっておじさんは言えない代わりにあんが言っといてあげるそう赤ちゃん補充してもらって、もうなんならなんか5歳ぐらいの子欲しいな。可愛いじゃん、ののかちゃんみたいな子がいいな。3歳ぐらいかなあれちょっと誰かめっちゃ可愛いじゃん。毎日癒され、毎回癒される現場で毎日会いたいもん「のんちゃんも会いたかった」って言われたやんもうももかちゃんみたいな子欲しい。即合格ですね。指原さんも多分もうキュンってなりますデビュー曲犬のおまわりさん本当に本当に癒されたい。本当になんか赤ちゃんグループ作ってほしい。なんか3歳から5歳までみたいな応募は3歳4歳5歳を募集してほしいちょっと保育園行ってんでそれな保育園行きたいな。可愛いじゃん、あん子供好きよ。子供と犬のグループ作ってほしい3歳4歳5歳の子供たち赤ちゃんたちと犬のグループが作ってほしい常に保護者同伴、常にマネージャーさん1人につき1人必要マネージャーさん増えちゃう増えちゃう そもそもリーダーいないリーダー5歳でしょ。リサリーダーリサリーダーリーダー5歳でしょテンション上がって口回らなくなっちゃった。可愛いじゃん絶対。本当に可愛い。応援しちゃう。新しい形の保育園それな。イコバブいいじゃん、イコバブいいじゃん。もうワンもマネージャーさんになるわ。そんなグループあったら私が面倒見る話し会成立しないよ誰がお話し会来るんだろうちょっと気になる。どういう方が、私みたいなこんな可愛いちっちゃい子好きって言ってる子が人が来るのかな。どうしよう、私のおじちゃんたちが行っちゃったら、私のおじちゃんたちが3歳4歳5歳のことあーって話してたらどうしよう。それもそれでいっか、まあひ孫って思ってんのかなぐらいで見守っとこうか絶対可愛いよ。
と温かい目で見守るわ。あんちゃんの配信年齢層高いのってどうなんだろうね、分かんない。でもね、何歳でもいいよ、何歳でも大事だよでもなんかね、この前スタッフさんがお話しされてて、なんか AKB さんのファンの方はで最高年齢が何歳って言ったら90歳代で全然めっちゃファンの方とかいるよみたいな言ってて、まだあんのファンの方で90歳代は聞いたことないなって思って、私も90歳代の方に応援してもらいたいってめっちゃ思ったの、その時に。え、なんかめっちゃ良くない？なんかだからもう10年前とかからずっと応援してるから、なんか一緒に年を取っていく感じみたいな。そう、最初は多分70歳とか70代80代だったんだと思うんだけど、今はもう AKB さんも十何年経って、もうその方も90歳代に突入してるんだって。でも全然元気にね応援されてるんだって。私はそれを聞いて、もう私もなんかそういう風にファンの方がなんかそうなってくれたらすっごい嬉しいって思った。私のファンの方の最年長は何歳だろう、私のファンの方であと何個で90歳になるかなそうだから私もなんかそういう風にずっと愛され続けられる人間でありたいなって思ったし、そうなんか元気に90歳になっても応援してほしいなって思ってなんか何歳だろうって思って80歳代いたかいないんだよな多分。だから80歳代いないってことはさ、70歳代がいたとしてもさ、あとさ20年私がアイドルやってなきゃダメ自分が何歳だよ、うん、70いないか、60代しかいないか、70代はいないか。だからやっぱ90歳以来ってすごいなって思って羨ましい。70歳以上いるかな、70代、70誰だっけな。でも言うてさね、後半はいないでしょ多分。そうだからちょっと新規でやっぱ80何歳開拓していきたいんですよそうだから多分70代、80代はいなかった気がする。何歳だっけ、でもファンの方前教えてくれたんだよね、誰々さんが何歳で誰々さんが何歳でっていうなんか話してたんだけどそうだからさ、どこの層狙ってる、いやどの層も狙ってるよだからまあでもそれなんかまあ年が全てじゃもちろんないけど、なんかそういう風にずっと十何年応援して今でも応援し続けてるのって素敵だなって思ったのよ。そうだからいいなって思って、羨ましいなって思って、私もなんかそのぐらいの方のファンの方欲しいなって思った。でもなんか私がこういう話をすると、あの女の子たちがあんまコメントしてくれなくなるのなんか一時期すごいなんかなんだろうね、女の子って固まんのかな、女の子がめっちゃ来てくれたっていう時はめっちゃ、どうしたの、私にしてはこんなに女の子いるの珍しいっていうぐらい女の子の時あるのに、急にねマジでポツリと女の子たちがいなくなるの女の子たちも逃げないでね。そうなんか一時期めちゃくちゃいて、なんかあの女の子たちは今どこに行ったんだろうっていう、だからちょっといなくなんないでね女の子を。こんな話しても、おじいちゃんが欲しいとか言っててもいなくなんないでね、寂しいよ女の子たちも忙しいの、女の子はマジ忙しいの、おじちゃんたちは暇なの
そう、いつもねこういうね、こういう話をするとねいなくなるの。こういう話をすると、だからでもほらこうやって言うとみんな戻ってくる。なんでなんで。そうメイクの話すると男性がいなくなるし、みんないなくなっちゃうからみんな平等な話するね。みんな平等な話するねって言ってそろそろ終わらなきゃいけない。食器洗いながら聞いてた、ほら。かわいい。リビングのテレビ、リビングのテレビ見入っちゃってた、正直者。かわいい。見守ってた？みろりん。ありがとう。ずっといるよって。優しい。話題変えないと、そうだね。そう、野球の話しそうだ。野球の話すると女の子いなくなっちゃう。そう。メイク配信とか、髪型のことを言い始めると、男性の方がお静かになっちゃう。話はいつでも聞いてます。どうも。ありがとう。てか、トーチーさんいないのかな？トーチーさんいないかな？ずっと探してるんだよね。トーチーさんのこと。中立なね、真ん中のみんなが聞ける話しないと。でもそれはもう結構結局さ、イコノフェスとかさ、イコラブ関連の話になるよね。誰がカープハラスメントや。いやタワーをねその日読めなかったじゃん。でまた明日読むねって言ってさ、そっから何人かはもう読み終わってったんですけど、ちょっとまだ読めてないんですよ。夏美ちゃんありがとう。紅葉紅葉ということで、そろそろ終わりたいと思います。イコラブ愛があるので皆さんぜひ見てください。お疲れって、ありがとうエリック。明日もお話し会、皆さんよろしくお願いします。来てくれるみんな、では読みます。13位がセイタ、12位が宮城のタカさん、11位が畑さん、10位が兄さん、9位がユーシスさん、8位が黒さん、7位が、あれ変わった？もう一回読むね。変わっちゃったから。13位がトモ、12位が宮城のタカさん、11位がユーシスさん、10位が黒さん、9位が TYM75 さん、8位が精進さん、7位がタカペロンリー、6位が畑さん、5位がアキララさん、4位がレグルスさん、3位がゆかりん、2位がさといさん、1位がさしなゆいさんです。ありがとうございます。1人目、ランダム小島だよさん、2人目、なかなかさん、3人目ヒューガさんの3人がランダムです。それではじゃんけんします。せーの、じゃんけんじゃんけんじゃんけんグーグーです。ではイコラブアイ、皆さん見てください。バイバーイ。おやすみ。とボールベンタワコ。さよなら。ほな、さよなら。また明日。